大学生も一応在籍陸上部してやってたけど、多分あ姿見えひんかったんじゃん。俺な実は全カレとか行ってんねん。いや、そう全カレ来てて、で国立競技場、まあ旧国立競技場のスタンドで会ったの覚えてる。いや俺実はじゃないけど、俺逃げててん。俺スカポンに逃げて。まあ、塚ポンもそうやし、高平さんとか、どう思われるのかが怖くて、俺は陸上からも逃げてるけど、ただなんか、ただ続けてるだけっていう状態、もう自分もあかんのも分かってるけど、自信持って会えないし、中途半端な俺を見せたくもなかったし。だって、雰囲気変わったのは分かった。それでも、でも続けてくれてたっていうので、あの場で会えたっていうのは、俺の中ではやっぱちょっと昔らでこう、心配な部分があって、陸上やめなきゃいいなって、とは思ってますし、でも大学行っても続けてやってたっていうのは、あれで気づく、分かったな。世界陸上、まあ、大阪出たやんか、俺の地元そうよそうよ大阪で、そうよ長いですよ、ね、長いでなあ。であの時にやっぱり逃げ続けてたから、まだ会場に行く勇気もなくて、だからテレビで俺観戦してたんだけど、やっぱ予選の動き、松田君の動きな、映像で見たりした時に、なんかやっぱ生で見たいって思った。初めて。その同級生がそういう大阪で、あの地元の舞台で、世界の大会で、一層なプレッシャーもあった中で堂々と走ってそうなので、それで俺慌ててチケット取って、そう見に行ってファイナル決勝。そう。いたのね。いてん、実は。そうか、そう、あの長井がもう立ち見もいたからね。俺だからもう急遽チケットお願いして、ま、取れなかったファイナルだから。そうだけど、それは無理やりなんとかしてもらったんだ。無理やりして、一層の方で見てて、拍手してくわって。でそっからやっぱちょっとずつこう、俺も頑張らなあかんなって思えた。それがあったからな、走り出すきっかけを、またもうやっぱいても立っても入れなくて、で陸上をまたやるっていう決意をさせてもらったもん。スカポンがもうまずこうポッと燃やしてくれたっていうのが、そうですね。なかなかのプレッシャーやったと思う、俺。じゃないよ。まあ、今言われれば確かに、そういうプレッシャーはあったかもしれない。けど、イケイケどんどんやったもんな。まあそう、イケイケどんどんよ。完全に勢いがすごかったから。そんな物落ちしてたら、チャンスもつかめないし、ましてや初代表とか、その若手っていうレッテルは貼られてるけど、まあ、だからそこから持ち上がるチャンスだと思うし、で、まあ、なんだろう、あの2007年の大阪は結構ベテラン勢もあんまり振るわなかったんでね、結構結果が振るわなくて、でもう首の皮一枚状態でリレーになって、まあ、ようやくまあ決勝に残って優勝して、まあ、アジア記録っていうような、うん、形で一応ね締めることはできたっていう、まあ、チームとしては非常にこう苦しい大会だったんだけど、まあでも俺も10秒16かな、そうやな、まあ、自己ベストにほぼほぼ
近いところで走ってたもんな、うん、まあ、そうやって誰かしらのためになってたっていうのが、うん、まあ、それが山本慎吾に対してそういう、うん、で慎ちゃんに対してそういう影響があったんだっていうのはちょっと初めて今日聞いたからさ、ほんまにメダリストにこうなってさ、夢をこうな今からの世代に与えていくじゃないけど、俺も指導な次世代にしたいっていうのもあんねんけど、なんか俺は役割が違う気がしてて、スカポンはやっぱりそのヒーローじゃないけど憧れる存在でずっといてほしいなっていうのもあるし、で俺はなんかそこをの下のメンバーをこう下からこう上に上げていくような、まあ、吸い上げていくような役割としてはあるんちゃうかなと思ってるから、いろんな子供たちにどんどん夢を与えていってほしいし、憧れの存在であり続けるっていう今の言葉にまあ代表されるとすれば、やっぱりまあ、初めてその男子短距離界でオリンピックで初メダルを取ったっていう歴史の一つとして1ページとしてまあ残せたっていうことは、まあようやくこう引退して6年7年経ってようやくなんだろう、こう等身大でちゃんと受け止められるようになったっていうところもあるし、もちろんその当時の影響っていうものがどれだけあったかっていう、まあ、時間が経たないといろんな話とかから話を聞いて、あ、こういうことだったんだなみたいな、実はこうでしたみたいな、で今の話じゃない、まあ、その一人としてはやっぱりその今ねこう代表で頑張ってくれてるので、彼がやっぱりその当時我々の北京オリンピックのレースを見て、まあ、世界勝負をしたいっていうふうに、まあ、思ってくれたっていう人やんだよね。まあ、だからそうやって今、ね、先頭で代表の代表で、ね、活躍してくれるくれてる選手が、まあ、その当時そう思ってくれたっていうのはすごく嬉しいし、だから彼らの活躍がこうだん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 つながってまた新たな若手とか、そういうふうにバトンじゃないけどもそういう継承してくれれば、まあ、その我々をこう踏み台というか土台にしてさらにねこう高いところに乗ってくれれば、よくこうどうすれば明日速くなりますかっていうのが、まあ、よくある質問があるじゃん。どうすればは多分いっぱいあるの、あるじゃん。一つだけやればいいわけじゃない、まあ、そうだからいろんなこう YouTube とかでも映像とかいっぱいあると思うんだよね、その教材となるものがあるから、それだけフォーカスしちゃダメだし、やっぱ自分に必要なものとか足りないものとかっていうものをちゃんと理解した上でいろんなことに取り組まないと結果ダメだし、どうしても映像だけとかその見たもの先行でいくと結局自分の動きって何だったっけなって、本当に強くなりたい人ってそこがちゃんとブレずにあるから強くなったんですよ。まずそのインストールするのはいいんだけど、それがちゃんと身になるかどうかっていうのをまあ理解した上でちゃんとその指導現場ではちゃんとそこを結びつけられるように、まあ、言うことを心がけてもいいし、なるほどね、そう、まあ、今のさ、あの選手たちってさ結構そこばっかり映像で、まあ、我々のその当時と違ってさすぐ今スマホで映像撮ってさ動きフィードバックできるじゃん、まあ、いい面もあるけど悪い面も結構ある、自分の感覚大事にしたくなるから、そうですね、話は尽きひんけど、まあまあ喋ってもな、編集大変だぞ、ほんまやな、ということで、はい、一旦じゃあこれで、これで終わりましょうかはい、ということで、はい、ありがとうございます、ありがとうございました、はい、あの塚原直樹さんと、まあ雑談っぽい感じで喋ったんですけど、はい、また、はい、第2弾、そうですね、あのできればぜひ、まあ、次はちょっと、なんだろう、どんなする
なんかちょっとこう誰か教えたりとか、おお、いいね、いいね、しようしよう、してもいいかなみたいな、まあね、今視聴者さんとかさ、クラブでさ、誰か人をちょっとピックアップしてみたいな、して、まあ、もし、今見てくれてる方で、あーちょっとっていう人がいれば、まあね、めちゃくちゃ増えるで、この辺で、いやいや、めちゃくちゃ、この辺でね、いやいや、ちょっとめちゃくちゃ増える、応募してもらって、いやいや、じゃあ次は、ちょっと2人で押してますか、じゃあ、はい、はい、1人を、2人を、まあまあちょっと分からないけど、2人もいいけど、まあね、ちょっとやったりとかしても、まあ、さっきの話じゃないけど、まあ、俺らが感じた感覚っていうのを、まあ、次に伝えるっていう活動の一環としてやるっていう、まあ今日やったやつをさ、なんかこうクラブの選手に体験してもらったりとかもいいかもしれない。いいと思う、いいと思う、それでもいいと思う、ぜひやりましょう、はい、なんでまた今後とも、はい、この2人の活動にちょっと注目してもらいながらということで、はい、終わりますか、はい、はい、ということでありがとうございました。